大河内、静岡市の大河内で作られているお茶です。ここのお茶はそうだな、味的には男らしかったりとか強さ、うまみの強さだったり、こううちの焙煎機で焙煎をした時でもこう火に負けないっていうか、焙煎の焙煎感に負けないいい香りだったりとか、甘みだったりうまみだったりっていうのが引き出されるいいお茶ですね。もともと土地がいいんですごく美味しいお茶が取れる、サラブレッドのお茶が取れるところで有名です。あんまり知られてないっていうのがたまに傷かなと思ってます。うちはそうだな、お茶はだいたい日本全国から入れてます。有機のお茶、オーガニックも入れてて、オーガニックのお茶は、鹿児島にあるところと静岡の2県から主に取ってます。静岡では、大河内、平野のだいたい標高が800メートルぐらいあるところの土地で作られる。飲む時の温度はだいたい75とか、比較的に高いですね。比較的高いですね。だいたい玉露とかだと60度、飲む時になると50度ぐらいだけど、うちのお茶はだいたい80度90度、もしくは沸騰したてのお湯をそのまま入れて1分待ってさっと入れる。そうするとこう香りの高さだったりとかうまみとか鼻に抜ける甘い香りっていうのが楽しめるんじゃないかなと思ってます。建築時代からだいたい男性社会って言われる中に身を置いてたんで、例えば気軽にトイレに行けなかったりとか、男子トイレがあっても女子トイレなかったりとかで、まあ男の人と同じような感じで過ごさなければならないっていうところが、まあキャリアの中で辛かったかなと思いますね。で、あとそうだな、女として社長になったことについてはそうだな、あんまり私の中では女性のしてないんで、こうおかま脳っていうか半分半分、男の人の脳もすごく発達してて女の人の脳も発達してるみたいな考え方的にはそんな感じだから、まああんまりこう気にしたこともないけど、そうだな、女の人が社長をやるって意外と大変なんじゃないかなと思ってて、例えば男性が男の人の場合、まあ、自分の父が社長だった場合に、まあお家に帰ってご飯作ってくれて身の回りの世話は全部奥さんがやってくれるっていうことに対してはすごく羨ましいな。私が例えばお家に帰ったとしてもご飯は作ってくれないし、まあ身の回りのことは女だからやらなければならないっていうふうに言われてるから、男の人の仕事よりも倍近くの一日仕事をしなければならなくなってくる、同じように男の人と同じように稼いだとしても、女だから身の回りのことをやらなければならないとか、洗濯だったり掃除だったりアイロンがけだったりとかできて当たり前っていうのは、そうだな、キャリアとしては辛いかな。精一杯仕事をしているっていう意味では、精一杯仕事をしちゃうと日々の生活に今度支障が出てきてしまう。で、あと日本人の場合は特にそうだな、女の人の方が収入が多いとやっぱ嫌われるっていうところかなモテない男性で社長だと思ってるけどね、女の人は社長だと敬遠されちゃうとか、きつい女じゃないかとかね言われちゃうっていうところが一番辛いところかなと思いますけどね怒るとヒスって言われちゃうしね、ヒステリックって言われて、更年期なんじゃないかとかって言われちゃう。女の人だとそう社長になるっていうのはやっぱこう風当たりも結構日本的には辛いんじゃないかな。立ててはくれないし、かといって社員の機嫌も取らなきゃなんないしみたいなっていう意味では、こうなんていうのかな、舐められたりとか、仕事の上で舐められたりとか
あいつあんなこと言ってとかって言われたりっていうのは別にいいんだけど、それ以外精一杯仕事をしたいとかっていうのはかなわないかなとは思いますね。そういう意味ではちょっと辛いかなと思ってますけど。あるある、もちろんそうだな、常にやめてもいいかなって考えてる。うんざりになる理由はやりたいことがたくさんあること。いろいろあれもこれもあれもそれもどれもこれもやりたい、あと結婚したいなって思ったりとかするとき、子供産みたいなって思ったりするときはもう全部やめてもいいかなと思ったりもするけどね。だけどそれをやめられないとか、だからそれよりも仕事の方が大切だったりとかっていう風なところで考えると、社員のためって言ってもね、自分のためでもあるしね、多分やめられない理由にもなるかなと思います。多分やりたいことはたくさんあるけど、これからキャリアを積んでやるっていうのは難しいんじゃないかな。今の仕事っていうのを精一杯やるっていうのが私の中での世界は広いで、あとお茶は味が薄いっていう風に考えられるかなと思います。なかなか日本茶が世の中に出てくるっていうのは難しいんじゃないかなと思ってます。もう各国に自分と同じ人がいれば売れるかもしれないね。だけどやっぱなかなか難しいですね、売るっていうのはね。外国にそうだな、例えば1週間行って営業してきたって言っても、広い湖に小石投げたぐらいの波紋しかできない。外国の人にもっとたくさん飲んでもらいたいし、日本茶ってヘルシーだし砂糖も入ってないし、砂糖の入れて飲んでも美味しいけど、健康にはすごく良かったり、飲みにくいのかもしれないけどすごいヘルシーでいい飲み物で、食事とも一緒に飲むことができたり、うまみだったりその味、料理のうまみっていうものを気づかせてくれる飲み物でもあるから、やっぱ外国の人にはやっぱ飲んでもらいたいなと思いますけどね。具体的に野菜作ったりとか、肥料作ったりとか、肥料堆肥作ったりとか、その自然の中に身を置いた時の生活だったりとか、そういうことやってみたいかなと思うけど、職業にはなるかな、ファーマーとしての職業にはなるのか、そういう意味ではいいかなと思うけどね。典型的な静岡県の考え方ですね。そうでもね、沖縄の宮古島にいた時に初めて農業が楽しそうだなって思ったの。農業って楽しいなって思った。すごいなんていうのかな、土の大切さだったりっていうのだったりとかっていうのはすごい分かったし、いいなとは思ったし、それもいいなと思うし、海外を飛び回る仕事も面白そうだなと思って、エンジニアだったりとか、ハッカーじゃないけどそういうのも楽しそうだなと思うしねゼロからだったら何でもできるよね同じ職種を目指す人に何をアドバイスありますか？そうだ、同じ職種を目指す人に何をアドバイスか。もう先輩になりましたからね。先輩になったからね。そうだな、今後は多分アイディア、企画力だったりとか、発信力だったりとか、お茶だからといってただ飲むものではないっていう考え方ではない考え方、新しい考え方を持って、仕事はするべきじゃないかなと思います。お茶を飲み続けてくれてどうもありがとうございます。今後もお茶は飲んでもらいたいと思ってますし、こっちも農家さんと一緒になってまたいいお茶ができるように、努めていきたいなと思ってます。好きなこと、何かに集中すること。例えば鉛筆さっきも削っていることだったりとか、もう集中することでね山行って焚き木焚くも楽しいと思ってるし、キャンプするでも楽しいし、山小屋作り直すも楽しいし、
そうだな、こう集中することっていうのはすごい好きなことですね。ニンテンドースイッチやったりとかテトリスやったりとか、あとゼルダの伝説やったりとか謎解きゲームやったりとかするのは好きだね写真も好きだし、絵描くことも好きだし、あと音楽鑑賞行くのも好きだし、オペラ聴いたりとかクラシック聴いたりとか、あとパンク聴いたりとかジャズ聴いたりもすることは好き。あとこの頃あんまり読んでないけど本読むことも好きだし、こう雑誌ずっと見てるのも好きだし、写真集とか見てるのも好きだし、綺麗なもの、美術館巡りとか、あと海外旅行だね、一番の趣味は。今行けないけど。あ、一つだけあるな。静岡のなんだっけ、大道芸やるときにシルブプレっていう日本人の男の人と女の人2人でやるなんだっけ、パントマイムのショーがあるんだけど、もうそれは必ず応援しに行くし、必ずお金大枚はたくし必ず見に行くかなそれはすごい1年間で一番楽しいかな、それを追っかけてる時とか楽しい。でもその時だけだけどね、あとはもうそのぐらいかな。でも恥ずかしくはないよね